しく吠えてばかりじゃ野良犬のままよあなたは運がいいわ、はい、こんないい女に見とられていけるんだからこいつはやりそうだなこいつただもんじゃねえな r ン m ア

眠りなさいあなたは運がいいわこんないい女にみとられていけるんだからすぐ楽にしてやる後悔しても知らんぞ RUM1 ファイトっあっ

いらっしゃい坊や私が天国に連れて行ってあげる俺一人で十分だこれで終わりにしてやるさあ行こえよ甘かったわね なっちゃん。<ス><ス>

靠。 荒々しく吠えてばかりじゃ野良犬のままよリアン・ネビルデューク子害の殺し屋だったな違うわ私はあの男の飼い猫なんかじゃないどっちでもいいさフェイトをやったのはお前でその指示を出したのはデュークだそれとも。 また違うとでも言うつもりかそれこそどっちでもいい話じゃなくて何だと退屈でまともに答える気も失せるわ吠えるだけしか脳のない野良犬はさっさとスラムに帰りなさい場違いよそうだなお前が何と答えようと私のやることに変わりはない地獄でフェイトに詫びてこい

フェイトのことは忘れなさい運がなかったのよふざけるな卑怯な手でフェイトを卑怯どこがフェイトだってデュークを暗殺しようとしていたんじゃないの違うフェイトは無駄な血が流れるのを避けるためにデュークと差しで話をつけようとしていただけだそうね確かにフェイトは バカがつくくらい正々堂々とした男だとこだから私も1対1でフェイトの相手をしたリュー君も彼の部下も一切手を出してはいないわ何フェイトが望む正々堂々とした勝負で私が勝ち彼が死んだただそれだけのことよその結果に納得できないなら怪我を治してまたかかってらっしゃい 今度こそ、ペットのいるところへ送ってあげるから。無防備な背中だわ。私が声をかけずにいきなり仕掛けるとは考えないのなぜ来たあのまま姿を消してしまえば、穏やかな一生を送れただろうに。穏やかで。でも、 後悔に彩られた一生をねお前が私のパパとママを殺したあの日に私の生き方は決まったわ復讐が全ての人生かくだらんななら俺がお前を両親のもとに送り届けてやろう結構よ逆に私がお前を送り届けてあげるわ。 お前の故郷、地獄へね一っの口を叩くようになったものだな。ファイト

《一つ教えてパパとママを殺したときになぜ私だけ命を助けたの?》 いつかこうして私に殺される日が来るとは考えなかったの聞いてどうする聞いてるのは私よ答えなさい妹がいた妹親も身寄りもなくただ俺には年の離れた妹だけがいたもう20年も前に死んだのだ まさか死んだ妹の代わりに私を助けたって言うわ笑うか俺のセンチメンタル病の妹を救ってくれると信じて組織に忠誠を誓ったこの俺をリアク ついさっきまで自分の手で息の根を止めようとしていた男の身を案じるか誰組織に忠誠を誓ったと言いながら最後の最後で裏切るとはな確かに安っぽいセンチメンタリズム笑うしかないあなたはまさかアデスのアデスこの星を覆う大いなる影だそのトップに立つ 君ごときの前、そう簡単に姿を現すと思うかね私はジバートクシエルを滑る闇の爪ジバートマだ。クシエルのジバートは ?15 年、君の両親の組織を殲滅するようデュークに命じたのは私だ。と言ったら君はどうする お前が、<laughs> 怒りに冷静さを欠く暗殺者など何の役にも立たぬ裏切り者もその裏切り者に生かされてきた君もここで私が消去してあげるプシエルの仕事は常に完全であらねばならぬ の旅路も二人ならば寂しくあるまいああ どうかで、ね、す 何のつもりださっさと俺にとどめをさして逃げればいいものいろいろと聞きたいことがあるのよさっきの男のことクシエリのことそれにアデスのこともねアデスと戦うつもりか本当の敵の後ろ姿が見えてきたのよここでやめるつもりはないわ なんだ私あなたの妹にそんなに似てるのいや俺の妹はもっとおしとやかだったよく言うわ私をこんな風に育てたのはあなたでしょ行くわアデスそのものがどれほどの組織なのかそれは俺にも分からんただその頂点にいるのは あのジファートマスら及ばぬ力を持った何者かそれでも行くのかあいにく黙って泣き寝入りできるほどおしとやかな女じゃないの誰かさんの教育のおかげでね